はい、どうもザナドゥの博士です。よろしくお願いします。本日のお題はこちら、ダダン、風船爆発。風船爆発なんですけれども、本日はあるものを使って風船を割っていきたいと思います。で、ただ風船を割ってもね、面白くないと思いますんで、ある現象を利用して風船を爆発させたいと思うので、それでは使うものです。お酢です。重曹。こちら風船ですね。こちらウォーターボンバーって書いてありますけど、大爆発。こちらを大爆発させていきたいと思いますんで、それでは実際に行ってみましょう。はい、それではですね、実際にやっていこうと思うんですけれども、こちらですね、何をやっていくかと言いますと、こちらのお酢の中に重曹を入れて、ちょっとそうするととあることが起こるので、そちらを見ていただければと思いますので、それによって風船を割っていきたいと思います。いきます。3、2、1、あれ、いかない感じ？いかない感じ？こんなこともあろうかと用意してきましたよ。よっさんにやば。大惨事です。皆さん真似しないようにそれはですね、いかがだったでしょうか。こちらね、うまく爆発させることを、ちょっと爆発はできなかったんですけれども、実際爪楊枝で刺してしまったんですけれども、実際あそこまで風船を膨らますことができたので、皆さんもよかったらいたずらとかに使ってもらえればと思います。一応あちらの原理としましては、お酢の中に重曹を入れることによって二酸化炭素を発生するみたいで、その二酸化炭素を使って風船を膨らましたっていうことになるんですけれども、なのであれ二酸化炭素が充満した爆弾を割ることになるので、良い子のみんなは真似しないようによろしくお願いいたします。それではまずですね、こういう風なバカなことをやっていこうと思いますんで、チャンネル登録よろしくお願いします。それではありがとうございました。